いい子や、しずこたん。キュッキ。きしょいな。実況者きしょいな。お疲れ様です。ムービンです。今回もブラカのゲーム実況やっていこうと思います。前回のパートのお話をする前に、ちょっとだけね、いらない情報ではあるんですけど、説明させていただきたいことがあって、今回の収録、なんでかわかんないんですけど、私ムービンがつけてるブラカを起動しているブルースタックスってソフトがあるんですけど、それをね全画面表示にして収録ソフトを使って収録してるんですけど、なぜか全画面表示をすると固まるっていう、映像が固まるっていう不具合になりまして、動画見てる方は気になんないかもしれないですけど、全画面表示じゃなくて通常の画面表示にして、うまくそれを拡大して今やってるんで、画質がちょびっと悪いかもしれない。すいません。だからなんかちょっと端に黒い線入ってねとか、ちょっと画質悪くねって思ったら、OBS かそのブルースタックスのせいなんで、許してください。ということが言いたかったです。というわけで今回もやっていきましょう。前回のパートは、シュロさんというキャラクターが出てきたところで話が終わっていたと思います。はい、だいぶね、期間、これじゃねえって。これ合ってたって。だいぶね、期間空いちゃったんで、そうだいぶ期間空いちゃってね、いろんなアップであったんですけれども、デカグラマトン編がメインストーリー入りしましたので、私ムービンの実況ですね、百花繚乱編終わったらデカグラマトン編入りますんで、よろしくお願いします。デカグラマトン編はもともと見る方法がなくって常設に入ってきたんですけど、私ムービンね、その常設に入ってくる前にとある動画の方で実は見てるんですよ。ですけど、ほぼほぼ記憶を失っているので、デカグラマトン編はね、初見の気持ちで一応やろうかなと思います。よろしくお願いします。というわけで、デカグラマトンの話しちゃったけど、ボリューム5の一章に入っていこう。よろしくお願いします。14話、少女の決心でやっていきましょう。よろしくお願いします。はい。すいませんね。いらんことをベラベラ喋っておりました。ね、いらんことではあるんですけど、前回の動画となんかちょっと画質ちげえよって言われるとやだなと思いまして、最初に言いました。はい、というわけでゆかりさんを追っていく流れかな。ゆかりはどこに？先生が探しに行ってますね。探したものの、すでにゆかりの姿はなかった。桔梗さんに結構ボロクソ言われちゃったんだよね。お祭り会場ってこっちだっけ？早く行こう、屋台売り切れちゃう。ああ待ってよ、意外とさ、百鬼夜行の生徒たちのさ服っていっぱい種類あるよね。なんでなんだろう。お祭りが始まる前に打ち上げ、ん？打ち上げ？違う、お祭りが始まる時に花火が打ち上がるんだって。だね。花火製造所の、全然言えない今日も、花火製造所の新作らしいね、楽しみ。ちょっとチャラかったな、この住人。楽しみーの言い方がちょっとチャラかったな。街中で飛び交う期待に満ちた声を横目に、人混みの中、ゆかりを探し続けていると。続けていると。先生、あちらも探してみましたが、どこにも見当たらなくて。もしかしたら、もうこの辺には、この辺りにはいないのかもしれません。どうしましょう。人が多すぎるからね。人が増えてきてるし、探すのはどんどん難しくなるかも。お祭りを控えてるというか、今日なのかな？ちゃんとした日時関係がちょっと脳になくて申し訳ないんだけど、もうお祭りがこれからやってるというか、もうぶっちゃけ最中なのか。なんか屋台やってるって言ってたから、最中、もともと最中だったのかな？なんか準備をしている段階が、このボリューム5一章の最初の方にあったと思うけど、もうやってはいる。って感じかな。なんかスタートですみたいな開会式がなかったんで、いつ始まったんかちゃんと認識できてなかったけど、あ、もうこんな時間、そろそろお祭りが始まるんだよね。始まる前か。あ、はい、あと1時間くらいしたら本格的に始まります。あ、そしたらちょっと会いづらくなっちゃうな。今もう本部では海香とフィーナが準備を進めてくれてて、あ、そっか、しずこさんはもともとそのこのお祭りで踊るであろう風の工事家のゆかりさんにお願いしに来てたんだもんね。そうだそうだ。しずこたちが頑張って準備したお祭りだもんね。そろそろ戻った方がいいんじゃないかな。まあ下だよな、しずこさん的には。
あ、それはそうですが。でもちょっとほっとけないのかな。やっぱり放っておけません。今回のお祭りの主役は儀式、つまり風の工事の巫女による舞なんです。あ、やっぱ結構重要なポジションだったんだ、あの巫女さんが踊るということは。20年前のお祭りを再現すると決めた以上、巫女の舞は必要だと思っています。誰もが心躍るようなお祭りにするためにも。ですが、それ以上に今はゆかりさんと話をしたいです。いい子や、しずこたん。チュッキ。きしょいな。実況者きしょいな。どうしてお祭りを再現しようとしたの？再現しようと思ったの？今日もカミカミですね。すいません。その、何か特別な理由があるわけではなくて。ないんだ。単に忘れられてしまったお祭りを再現したい。そう思っただけなんです。百鬼夜行が連合となった時から。何？連綿？まあ連なる綿ってことだよね。綿って連なってるのかな。確かにぬいぐるみの綿とかって他の綿と絡まりに絡まってて、なんだろう、一個の単体として綿ってポコって出てこないから、こういうのかな。連綿と続いていた。はあ、知らないわ。お祭り知らないわ。漢字読めないわ。そんな素晴らしいお祭りがこのまま忘れ去られてしまうのはもったいないと思いませんか？確かにもったいないかも。確かにね。なんか連合になってからやんなくなっちゃったんだったっけ。ちょっとあの前回の収録とかなり日が空いているので、あのまあイベントのバナーとか見ていただければあのわかるとは思うんですけど、だいぶ日空いてるんで、あの申し訳ないけど忘れちゃったけど。そうなんです。私はたくさんの人が笑顔になれるようなお祭りを作りたいんです。そんなお祭りを開催できれば観光客も楽しめますし、その分お財布の紐も緩くなるかもなんて期待もできちゃいますし、桃代堂の名前もキュボトス全域に広まってブランドパワーをゲットというのはさすがに冗談ですけどね。冗談かな。まあ商売的な観点も持ってるからねこの人はね。ただお祭りがやりたいだけじゃなくて、ちゃんと収益とかを上げて、収益を上げるって表現で合ってる、まあ利益を上げていろいろこういう行事を継続していこうという名のもとに活動しておりますんで、本当に冗談ですからね。開催にあたって障害もたくさんありました。でもたくさんの人に助けられてなんとかここまで来れたんです。だからみんなが笑顔でお祭りの日を迎えられたらなって、そんなお祭りにできるようにって頑張ってきたんですけど、しずこはそのために百花繚乱にも来てたもんね。あ、そうだね。百花繚乱はあれか、桔梗さんのところに来たところの話をしてるのかな。はい。でもゆかりさんの刑は私のせいなんです。せい？そうかな。これまで風の工事家の巫女様と連絡がつかないのはタイミングが悪かったとしか思ってなくて、そのうち連絡も取れるだろうと思っていたんです。あー、ゆかりさんが自分の意思で逃げてるとは思ってなかったってこと。まさかゆかりさんと百花繚乱の間でそんなことがあったなんて。あー、そっか、ゆかりさんもこれで忙しいよっていうことね。別に逃げてるわけじゃねえのか。あの戦略というか、彼女にとって優先事項の高いものが出てきてしまったよってことね。私、安易に考えすぎていたのかもしれません。しずこ、いい子すぎるぜ。ですから、なおさら引き返せません。お祭りの成功のためじゃなく、先生も言っていましたよね。ゆかりさんの気持ちはゆかりさんのものだと。私もそう思います。やりたいことをやるべきだし、それを決めるのは本人です。誰もゆかりさんにそれを伝えていないんですよね。なら、このままでは帰れません。いや、帰りたくないんです。ゆかりさんと会って話をするまでは。いい子すぎる。成人すぎる。そっか、しずこらしいね。さすが、我らがお祭り運営委員会の委員長。ちょっとふざけたくなっちゃった。へえ。
いえ、そんな風に言われるようなことじゃ。じゃ、二手に分かれて探そうか。これから人が増える前に短期決戦で行こうってわけですね。うなんか、うーの顔に見えないけど。うー。ん？うーで合ってる。うんとかの語字じゃなくてこれ。はい、それでは行きましょう。お互い見つけたら連絡を入れよう。はい、お任せください。ゆかりさんの捜索再開です。これが少女の決心ってところかな。それかゆかりさんにもスポットが当たってゆかりさんの決心も見れるみたいな展開になるのかな。どうなんでしょう。気になります。なんでそんなフランクフルトに寄ったの。え、なんか別の人の視点？なんかよろけてった？転んだのかな、誰かが。みんな口を揃えて言う。あ、これゆかりさん視点か。今代で読み方合ってる？今代のお嬢様は大変優秀ですね。この間の百鬼夜行連合試験でも満点で、先日のコンクールでも優勝されて、本当にまっすぐで真面目で美しいお方です。どんなことでもテキパキとこなす姿はまさに皆の鏡。本当によかった。これであれば無事今代も百鬼夜行の歴史に風の工事の名を刻めることでしょう。お家を継続させることしか考えていないみたいな感じか。満点を取るのは当然で、きちい。こういうのきついよね。他人の役に立つのは当たり前で、期待通りにあるのは義務だった。名は風の工事ゆかり。百鬼夜行の中でも名高いお家、家、金の工事家の霊嬢。金の工事家の者としてまっすぐありなさい。それが私の使命であり義務。身どもも存じております。それが身どものやるべきことだと。でも、まっすぐな背中。初めてやるべきことではなくやりたいことを教えてくれた人。初めてあの方に会ったあの日。お待ちください。あれ、まだ帰ってなかったんだ。もう遅い時間だから。なぐさ先輩、その今のとってもかっこよくて、みども感銘を受けましたの。ん？ん？どうしたらみどももなぐさ先輩のようになれるのでしょうか。私のように。そうだね。毎日一生懸命運動するとか。むむ、毎日の運動。なるほど。身どもには少し難しいかもしれません。マジで憧れたんだ。いいね、こういうストーリー。身ども思いつきました。身どもも百花繚乱に入れば良いのです。ん？そうすればなぐさ先輩と共に、なぐさ先輩の隣で活動できるはず。身ども決めましたの。なんか厄介なやつに疲れたなって思ってんのかな。あ、そうでもなさそう。笑顔だ。いいね。あの時みどもは心を決めたのです。あー、やっぱみどもさんの決心の話にもフォーカスされるんですね。百花繚乱の一人になって、憧れのあの方と皆様と一緒になりたいと。でも、ああ、なんか黒塗りになっちゃった。
あの時点で百花繚乱は終わってたんだ。これ読みたくないな、ちょっとかわいそうになってくる。認めたら百花繚乱ごっこはもう終わったんだよ。レンゲ先輩、キキョウ先輩、皆様。これまたね、見る流れになりましたけども、なんかこう悲しくなっちゃうな。こんななんかみんな笑顔でいい感じなのにすごい悲しく感じる。身どもが描いていた光景を誰も望んでいないのなら、お祭り、そう、お祭りが始まりますのね。本来であれば百花繚乱が警備をするのですが、今はもう誰もいないんだ。誰だ？見つけた、こちらにいたんですね。誰だろう。おい、静子さん。ゆかりさん、探しましたよ。あなた様は確かお祭り運営委員会、どうして身どもを？お祭りのことで身どもを探して。百花繚乱の調停室に戻りましょう。え？百花繚乱の作戦参謀でしたっけ、あの方。ちょっと言い過ぎだと思います。ゆかりさんの話を聞きもしないであんなことを言うなんて。自分の居場所を決めるのは自分なのに、偉そうに。さあ、戻って話し合いましょう。こういう時は腹を割って話すものです。もうお祭りが始まるのに、委員長が身どもの個人的な問題を、なぜ？私、こういうのを見過ごせないんです。噛みました、失礼しました。そうですか、お言葉ありがとうございます。でも身どもは大丈夫ですわ。え、大丈夫ってどういう？桔梗先輩のお言葉も間違ってないと思うのです。身どもが家から逃げ出したというのは本当ですから。お遊びだと言われるのも当然でしょう。たとえ身どもにそのつもりがなかったとしても。でもまあ確かに真実は一つではなく、各視点の真実があるというのがこの世の常ですからね。お祭り運営委員長、いえ、静子さん、もう時間がありません。幸い儀式の手順は覚えておりますので。身ども、金の工事ゆかりはご希望通り巫女として参加いたしましょう。ってなるよな。いいんかなっていう。ゆかりさん的には百花繚乱であってかつ風の工事家であってもいいんじゃないって僕は言ったけど、このお祭りにおいては警備をするか踊るかは両立しないんだね。なんか多分だけど、巫女として踊っちゃうとそれは百花繚乱じゃなくなっちゃうから、百花繚乱多分その常にこのお祭りを警備している、普段であればするよっていうポジションだから、そうする踊っちゃうとそれは風の工事家っていう確実なカテゴライズがされちゃうから、そうじゃなくありたいんだろうね、一応ね、ゆかりさんは。でもまあ周りもああいう風に言われたし、まあまあそれも間違ってないと思うし、踊るかと考えたって流れかな。ゆかりを探して街中を走り続けていると、誰と会うんだこっちは。あ、お祭りのスタートが目前に迫っていた。聞きました？今回のメインイベント、巫女の前らしいですよ。薬局を灯籠祭のですよね。巫女の前、今回は誰がやるのでしょう。やっぱり千世様でしょうか。ああ、それなんですけど、20年前の巫女の前を務めた一族の方がやるらしいですよ。
確かガデノコウジって言っていたような。ガデノコウジ、ゆかりさんのとこだね。そういえばどうして百鬼夜行灯籠祭はなくなってしまったんでしょうね。今回再現したとは聞きましたが、どうしてなくなったのかは知らないですね。ま、終わったことだしいいじゃないですか。これからを楽しみましょう。それもそうですね。このために百鬼夜行まで来たんだし、全力で楽しみましょう。あ、観光客だからか。そっか、あんまりわかんないんだ。バックグラウンドは知らないよって話ね。そりゃそうだ、観光客がそんな詳しいわけないよな。なんでなんだろうね。なんかそこも今回のストーリーだと重要そうだけど。お祭りがなくなった理由か。確かにお祭りがなくなるって相当なことがなければないよね。まあ単純にお金がないとかはあるかもしれないけど。あ、静子からの電話だ。合流できそうだぞ。電話に出ようとしたその時、なんか起きるんですか。誰だ。ん、え、誰。木は熟した。あまたの積み上げられた物語が今始まりよ。ん、始まりが訪れるのを待っている。あまたか。あー、シロさんだ。シロさん高く読もうと思ったんだよな。これより紡がれるのは手前どもの階段。あは、ご挨拶申し上げます。ずっと手前様にお会いしたかったんですよ、シャーレの先生。どうなんのこれ。やばいよね、絶対なんかやばいことしようとしてるじゃん、シロさん。手紙ぶち込んだのもこの人じゃないの、普通に考えたら。ちょっと笑う演技が自分でも下手すぎて、ちょっと途中言葉詰まっちゃったけど。誰。あは、そのお顔、全く身に覚えがないという顔ですね。手前様のことを聞いた時からずっとずっと思い描いてきた表情そっくり。本当に愛らしいですわ。とてもとっても気に入りました。噂に聞く手前様にお会いできてよかったです。誰。噂。誰なの、怖いよ。もしかして、もしかして怪しまれたりしちゃってます。そのお姿しかり、本当に噂通りのお方、そういった意味でも先生なんですね。その意味をなさないとしても。ん、どういう意味。その意味をなさないとしてもですけど。あは、その意味をなさない、どういうこと。ああ、そうだそうだ、忘れることでした。あのお手紙ご覧になりました。手紙って、ああ、あれでしょ、名前忘れちった。あそこにぶち込まれたやつ。ぶち込まれてはないんだけど、なんだあれは、陰陽部か、陰陽部に届いたやつの話してんじゃないの。そなたらに告げる、我々の風流は終わってなどいない。風流は、ん、風情だった。風情は大勢で味わうべきもの。お楽しみが始まり、空に咲いた花を見上げたその時に、もう一度そなたらの元を訪ねよう。それは確か、ああ、花鳥風月部っていうのが送ったって話だったか。そういえばあれ陰陽部に届いたじゃないのって思ったら、送ってきた話ね。そうね、なんかもうなんか都市伝説的な部活があって、そいつらが送ってきたみたいな話だったっけ確か。ニアさんが言うには、そして心待ちにするとするがいい。我々がそなたらの前に姿を現すとき、顔こわ、顔こんわこんわ。ホラーゲー始まった。え、百鬼夜行を燃やし尽くしてやろう。え、続きがあったってこと。書いてありました、これ。書いてあった、手紙に。ちょっと収録間空いて忘れちゃった。おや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 、やっぱり伝わってなかったんですね。
手前様に届いてほしい言葉だったのですが、まあそれは書かなきゃ伝わんないんじゃない？書いてあったの。ああ、あの人は伝える必要がないと考えていたんですね。愚かな人。怖い怖い、やめて。君が課長風月部の手紙を送った張本人。そうですよ。疑問が解消できたのなら手前はとてもとっても嬉しいです。まあそんなはずありませんよね。あはは。待って、どういうこと？そんなはずないの？嬉しいですよね、そんなはずないって何？ってこと？理解できないよそりゃ。笑わないでよ、わかんないでしょこんなこと言われたって。わけがわからないと言った間抜け顔。理解ができなくて笑えますね。これで手前様の質問の意味わかりました。回答を知ったところで本質は何も分かっていないのですから、愚問気まわりないのですよ。それではそれでは、今度は手前の番ですよ。待って、手前様ってのはどっち？ごめん、手前様って僕のことじゃん多分。でも自分の一人称手前なの、この人。混ざるって、混ざる混ざる混ざる、誰っつって、噂に聞く手前様に お会いできてよかったですって言って、先生イコール手前様なのに自分の一人称手前なの。混ざる混ざる、やめてそういうことすんの。今度は手前の番ですよ。先生は生徒の質問に答えてくださりますよね。まあね、まあ僕質問に答えられてもらったというか、あの このシュロさんに質問に答えてもらった気しないけどね。でもあれか、あの手紙は君が送ったのに対してイエスって答えたから別にいいのか。じゃあ順番交代しよう。そういう問題でもないか。手前様、シャーレの先生は猫お好きですか？好き。一体何を？あはは、そんな寂しいこと言わないでくださいよ。まあでも当然ですよね、最初からこの会話に意味なんてないのですから。意味ないんだ。手前が手前様を訪ねてきた理由はただ一つ、時間稼ぎ。これより紡がれるのは風流のための階段。20年という歳月を経て再び訪れた今日。なんで今日は振るんじゃい、ルビを。ついについに役者が揃ったのです。ですから最後までお付き合いくださいね。物語が終止符を打つその時まで。待って、言っちゃった。まあこの先生自体には武力ないしな。階段ってなんだろう、今の声聞き覚えがあるような。声聞き覚えがあるんだ。一回シロさんと会っては ないんじゃないかな。なんだろう、ちょっと下にしたいな。なんだったんだろう。あ、先生大丈夫ですか？すいません、ずっと無視しちゃってごめんね。ちょ、先役じゃないけど先に声かけられちゃったんで。ずっと電話に出ないから先生の身に何かあったんじゃないかと心配しましたよ。まあこれから何か身に起きる可能性があります。あー大丈夫。ちょっと不思議なことがね。不思議なこと？まあ不思議なことか、なんか会話成り立ってなかったもんな、あんまりな。まあいいや、不思議なことっていうか。え？あ、そうだ、私ゆかりさんを見つけました。ほんと？ただちょっと問題があって。いや問題ではないのかな。まあそうね、難しいところだよね、しずこさんからしたら。そのちょっと直接会ってご説明したいです。先生今どちらにいらっしゃいますか？合流しよう。しずことの待ち合わせ場所で待っていると、きちゃあ、先生やっと見つけた。人が多すぎてここにたどり着くのも一苦労でした。お疲れ様。それで直接話したいことって？あれ、ゆかりは今日もカミカミ。ゆかりさんを見つけたのは本当です。
ただちょっと事情があって。そうですね、どこから説明すればいいのか。話はちょっと長くなってしまいますが。だから、まあ、言われたことある意味本当じゃねっていう風になったよってことね。巫女をやってくださるんですか？ちょっと悩んでないでも。いやいやいや、そんな勢いで決めるようなものじゃないですよ。もし私の言葉を気にしてるのなら、あれは百花繚乱やゆかりさんのことを知る前に私が勝手に話しただけなので。巫女が必要だと？それはそうだけど、20年前のお祭りで風の光家の巫女が中心となっていたのは本当で、今回も巫女様の存在が重要だとは思っていますが、だからといってこんな形は。それなら心配はいりませんわ。みども勢いで決めたわけではありません。ずっと考えておりました。あの頃に戻れないのなら、誰も望んでいないのなら、あれは初めからただの幻だったのです。あれってなんだろうな、隣に立って頑張っていこうというか、この皆のために頑張る百花繚乱として誰かに尽くそうとしようとしたことが幻だと言ってるのかな。ならば、身どもはなすべきことをいたします。それが風の工事の責務ですから。でも静子さん、先生にはごめんなさいと、身どもの代わりに伝えていただけないでしょうか。桔梗先輩の言う通り、身どもは先生に嘘をついておりました。嘘ついてたっけ？あれ？嘘ついてたっけ？それはあったのか。どこまでも自己中心的に百花繚乱のために頑張る自分を演じたのです。結果的に身どもは先生を騙した形になります。先生はきっと責めたりはしません。そんな方ですから。あの方ならきっと。ですが、これが身どもの決断ですので、継承戦を手伝ってほしいと言っておいて本当に身勝手だと思っておりますが、わがままをやめて元の場所に戻るだけ。もう大丈夫だからと、どうか身どもの代わりにことづてを。ことづては振り仮名振っといてありがとう。読めなかった。カス。この実況者、日本語能力というか漢字能力カスなんだけど。ゆかりさんは最後まで先生に謝っていました。合わせる顔がないと。まあ別にいいけどね。いいよ、嘘ついてて。いいんじゃん、それぞれの家庭の事情あるし。それで先にお祭り会場へ向かったんだね。先生、もしかして私のせいでしょうか。うわー、もう負の連鎖。別に静子さんも悪くねえって。金の工事家の話があったんでしょ、そもそもが。静子さんには開示されてなくて、プレイヤーにしか開示されてないから、こうなんだろうな、そう思っちゃう気持ちはすごいよくわかるんだけど、金の工事家としてのあり方を、まあ、ある種家から押し付けられてるところがあるから、まあ、それも相まってじゃない。だから別に静子さんが悪いわけではないと思うけど。私が百花繚乱を訪ねたから、ゆかりさんは諦めちゃったんでしょうか。どっちかというと桔梗さんの暴言パンチ食らった気がするけどね。あれ一番食らってそうなんだよな多分。いや、そもそも私がお祭りを再現しようとしたからでしょうか。そこまで舞い戻っちゃうと、そうとしか、そう言えちゃうかもしれないね。違うよ、静子のせいじゃない。でも先生は否定していく。誰が悪かったんだろう。お祭りがきっかけだったとしても、静子に悪気があったわけじゃないし。きっかけにはなったかもしれないけど、悪気があったわけじゃないから、そこに罪はなくねってことね。それはそうだね。僕も今きっかけの認識で、そこまで舞い戻っちゃうと静子さんになのせいになっちゃうかなと思ったけど、別に悪気があったわけじゃないから、なんか責任を背負うのは変だなとも思いますね。こうやって静子が来てくれて私は感謝してるよ。いえ、私はお祭り運営委員長として責任を感じただけで。よし、
それじゃあゆかりのことは一旦しずくに任せるね。任せんの？え、どうすんの？先生は何しに行くの？え、先生はまああれか、シュロさんが爆発させるべみたいな、火の海にするみたいなこと言ってたから、それを対応しようとするのかな。百花繚乱の話をもう少し聞きに行く。そもそも継承戦の立ち会いが目的じゃなかったからね。あー、そういうことね。継承戦の立ち会いじゃなくて、先生はもともとそのあれに目的があったわけじゃないもんね。立ち会うことが目的だったんじゃなくて、ゆかりさんの思いとか悩みをどうかしようって、問題を解決しようっつって寄り添ったから、だからそれだけじゃなくて、いろいろ問題がもう出まくってるから、もう百花繚乱のみんながこう悩んでるならそれを聞きましょうよってことね。それに静子も言ってたよね、みんなが笑顔になれるような、そんなお祭りになってほしいですね。そのためにも私も頑張るよ先生。それにちょっと気になることもあって。シュロさんですね。怖い、怖いんご。目のハイライト消さないでほしいんご。いずれにしても桔梗と蓮華、ゆかり、この3人がすれ違った原因があるだろうから。それはあの人じゃないの？あ、また名前吹っ飛んじゃった。桔梗さん、蓮華さん、ゆかりさん、雪乃さんじゃなくて、なぐささんだ。あ、そう、なぐさ、あ、書いてあった。セリフ見ればよかった。今、ちょっと思い出そうと思って、目上に上げてたわ。なぐささんですね。そうです、そうです。副委員長として百花繚乱に残るのではなく、委員長の証を返却する道を選んだ方。だからまず慰に会わないと。わかりました。先生がそこまでおっしゃるなら、ゆかりさんの件はお任せください。任されたら何だって完璧にこなすのが川は静子なので、ゆかりさんを完璧な巫女様に仕上げてみせます。先生も舞を楽しみにしていてくださいね。よろしくね、静子。よろしく。さあ、どうしよう。どうすればいい？マジでどうすればいい？問題は、慰をどうやって探すかだけど。それはそう。まず容姿知らんだろ、お前。前に会ったことあるんだけど。あ、そういえば。慰ってどんな顔してんだろうな、って。知らねえな、っつって。忍術研究部！あー、みちるさんの声ちょっと網声で読んだよね。なぐさを私たちが探す。あ、そうだ、なぐさと会ったことあるわ。そうだ、なぐささんと会ったことあるんだ、この3人だね。コスプレだよとか言われてたけど、最終章で。なぐさと会ったことがある3人になら、お願いできるかなって。確かにこの人混みの中でも彼女を見つけられるのは忍術研究部の他にいないって私も思うけど。はい、あつきよさんか。はい、私たちはなぐささんとお会いしたことがありますから。適任というわけですね、部長つきよ殿。ところでどうして彼女を探してるの？助けたい子がいるんだけど、私一人じゃ力不足で。忍術研究部の力を借りたいんだけど、ダメかな？生徒を助けるためと、まさに先生殿らしい理由。先生殿、それなら断る理由はないね。続くよ、いざ。はい、我ら忍術研究部、先生殿の思いしかと受け取ったり。ということで、忍術研究部一同参戦。任務開始です。忍頼りになるぜ。五稜なぐさ。はい、なぐささんに会いに行こう。まだ時間がありますね。今40分ぐらいです。ここら辺の話長かったね。早くね、会うの。会ったわけじゃないんか。会うの早っと思って、忍術研究部優秀すぎだろとか思ったけど、会えてないのね。
流行る気持ちと期待に満ちた声、軽快な足取り。百鬼夜行の街は今お祭りへの期待に満ちている。これはな、まあ、渚さんのセリフか。低めに読むか。昔の百鬼夜行ではよく見た光景、こんな街を私たちは百花繚乱は一緒に警備したね。ねえ、あやめ。そう、あやめがいなくなっちゃった。あやめさんがいなくなっちゃったのがやっぱきついんでしょ。だこの人は、この人にとってはあやめのさんの存在がでかくて、彼女がいないなら百花繚乱じゃないでしょって思ってるから、なんかそういう行動をしてるんじゃないかな。だから他の子からしたらあやめさんというよりは渚さんがいてほしいって思ってるし、その渚さんならついていくって思ってるけど、渚さん本人は違ったっていうことなんだと思うんだけどな。僕はあやめ先輩がまた問題児を追い出したんだって。これでもう127回目、全部一人で解決しちゃうなんてすごい。127回も全部自分で解決してんの？やば。この間は木から降りられなくなった子猫も助けたんだって。この前なんてさ、すごいな、顔ぐらいないの。あやめのことみんな口々に話した。本当すごいよね、あやめ先輩。あやめ先輩いたら、あやめ先輩がいたら何の心配もいらなそう。七角あやめ先輩、私もいつか先輩みたいに。あやめ先輩が百花繚乱にいてくれてよかった。ちょっとワンマン的だったのかな。うん、あやめがいれば百花繚乱は大丈夫。あやめがいれば私もこのまま百花繚乱の活動を続けられる。あやめの幼なじみとしてずっとあやめの隣にいられる。そう思っていたのに。どうしていなくなっちゃったんだろうね。ねえ、聞いた？あやめ委員長が姿を消したって。ああ、そうだよね、証を持ってたんだもんね。その証が幽霊と会話できる銃だもんね。そんな名前ではないと思うけど、噂ではクズノハ様と会ってから姿を消したって聞いたけど。え、マジ？でもクズノハ様ってただの噂じゃないの？どうなんだろう。っていうかこれからどうしよう。これから百花繚乱はどうなっちゃうの？委員長の座が空席になるんだよね。私たちどうなるんだろう。それなら大丈夫じゃない。まあ私たちには渚先輩がいるし、あやま先輩がいなくても優秀な渚先輩が残ってくれてるし、だから大丈夫。荷が重すぎたのかな。どうなんだろう。違う、そうじゃない。これは口にできなかった本当の気持ち。私にはできないよ。残された私にこの証は重すぎる。だって私は、え、何このルビー、あやめじゃないからがなんでこんなルビーになってんの。え、普通にあやめじゃないからじゃないの。なんか意味がある。あやめじゃないからという発言に対して何かしらこの文字に収まる本心が隠れてるってこと。なんだろう、5文字じゃないな、6文字か、5、9文字で、しかも句読点入るんか。なんだ、私はあやめの代わりにはなれないから。これさ、なんか もっと単純な話なんじゃないの。これあやめじゃないからどうこうじゃなくて、これじゃないの。この前のさ、証は重すぎるってことなんじゃないの。彼と私にこの証は重すぎる。ちょっと後半の文章がもうちょい長いな。こんなの私にはできないよ。
荷が重くてやだよ怖いよみたいなことをただ言おうとして本当は言いたいんじゃない。百花繚乱の委員長としての資格があるのはあやめだけだから。なんか本心があるんだな。どっかで回収されるのかな。私にはそんな資格、そんなものは。あなたがいないここで私はこれ以上。お、先生来た。やっぱり君が名草だったんだね。忍術研究部より名草らしき人を西地区で発見という連絡を受け現場に急ぐと、以前にも言葉を交わしたことのある少女がいた。あなたはこの前のシャーレの先生。そういう君はあの時無限焼き鳥の幸せスパイラルっ子何長い長いスムーズに読めなかった今。あの時の無限焼き鳥の幸せスパイラルっ子何知らん。シワスパ何くだらない冗談はやめて。その様子もう知ってるみたいだね。特に隠すつもりはなかったけど。ナグサ、そう、私が五稜ナグサ、百花繚乱の副委員長。いや、証を返却した今は元副委員長かな。それで何のよ。用事、あなたが以前会った時継承戦と百花繚乱のことを話したよね。あの後起きた出来事を名草に説明した。ゆかりと共に桔梗に会いに行ったこと、桔梗との継承戦の結果、そしてゆかりがお祭りで巫女として舞うと決めたこと。そう、それが正解じゃないかな。その選択は正しいよ。本当にそう思うの？どうしてそれを聞くの？ゆかりはずっと君の話をしていたよ。君に憧れて百花繚乱に入ったと。そんな彼女が百花繚乱を抜けて元の場所に帰るべきだと君は本当に思っているの？難しいところではある。まあこれ結局さ思うんだけど、名草さんがさ、あやめさんっていう人と一緒に百花繚乱でありたかったように、ゆかりさんは名草さんを同じような感じで見てると思うんだよね。だから気持ちがわかる、ある種気持ちがわかるはずなんだよな。名草さんは同じような気持ちをあやめさんに抱いてるなら、ゆかりさんの気持ちも理解できるポジションにいるはずで、だから黙ってんじゃないのかな。どうなんだろう。私は、名草が委員長の証を返却しようとしたのは聞いたよ。なんでそうしたのか。どうしてみんなのいる場所に帰らず百花繚乱として活動しないのか聞きたいの。答えは単純だよ。百花繚乱の委員長は七角あやめだから。委員長の座にはあやめこそがふさわしい。あやめじゃないとダメなの。私はあやめの代わりにはなれない。だから引き下がろうと思った。あの子たちが思うほど私にはふさわしくないの。今はみんな納得できないって言ってるけど、時間が経てばきっと分かってくれるはず。委員長代理という肩書きはただ押し付けられただけ。そう、本当にそれだけ。本当か？これ、あーだよね。でしょうね。誰が言ってんのか知らないけど。だって、あやめさんをさ、なんだろう、あやめさんの座をさ、もう埋めちゃうとさ、今失踪してるあやめさんに失礼だからそうしたいんじゃないの本当は。今の、あ、花火上がっちゃっちゃ、まさか、なんか始まるぞ。
あ、お祭りの始まりの合図。空に花が咲く。お祭りが始まる。始まっちゃー盛り上がってきました。須田舞一だ、あなたたち。ひぃ、ち、違う、あれはあたしらじゃ。あたしらは何もしてない、本当だってば。もう泣いちゃっちゃ。まずは落ち着いて、一体何があったか教えて。あたしらはただあいつの質問に答えただけで、助けてほしいって言われて、そう返しただけで。何これ、傘、カラカラ傘みたいな、あの妖怪系、あれは一体。階段、何これ、幻の、何これ、実みたいな字。百物語、階段、どうしてここにあれが。知ってんの、いるの、こういう生物が。おいおい、またなんか特別な話に入ったって。神々の遺産みたいな感じで、ボリューム2のあれ名前が吹っ飛んじゃったよ、あれまあ、あのロボットっぽいやつらみたいな感じのが来る、また別の、そういう、なんか今回は怪談というジャンルで来るぞ、敵が。役者が揃いましたね、始めましょうか。手前ども、ん、手前ども、手前どもだけの階段を。 To be continue、 街を歩く階段。うわー、 B かっこ1ですか、微妙ですね。まだちょっと早いんですよ、1時間行ってないんですけど。次は戦闘ないけど、その次が戦闘あるんか。だったら一旦ここで切りましょう。はい、というわけで、物語がとうとう動き出しました。適正力と一言で言っていいのか、まあこの作品毎回悩むんですけれども、おそらく敵であろうシュロさんが動き出しました。今後どうなっていくんでしょう。まあ運よくなのか、なぐささんと行動を共にしているので、まあ、先生的にはいろいろ解決できる糸口をつかめるんじゃないかなとは思っているんですけれども、今後も気になります。というわけで、次回のパートも実況していくので、よかったら引き続きご視聴していただけると大変嬉しいです。というわけで、ご視聴ありがとうございました。ムービンでした。バイバイ。